quan.皆様おはようございます。おはようございます。11月16日火曜日、早い時間のですね、何時、6時です。早い時間6時です。今日なんかちょっとですね、なんか YouTube の調子が悪くて、なんか設定がですね、なんですかね、時間設定がなんかうまくできませんで、何なんだかちょっとよくわからないですけど、理由がちょっとね、あれ見つかんないなみたいな人もおられたかもしれません。なぜかちょっと時間設定ができませんでした。よくわかんないんですけどね、何なんでしょうね、ほんと。もうこんなこともありますね、ほんとね。で、今日ですね、運河沿いに来ておりますね。運河沿いに来ておりましてね、国鉄フォアランポーン駅のまあちょっと近くなんですけど、フォアランポーン駅からちょっと北行ったところですね。ここは運河になっております。キランキラン、運河沿いに来ております。今日は国鉄フォアランポーン駅の近くですね、私が来ておりまして、本日は、はい、そうなんです、フォアランポーン駅の近くなんです。これなんかタイ国鉄のね、事務処理なのかな、これ、タイ国鉄ね、ここがなんか結構ね、古い建物らしくて、2006年になんか賞を取ったらしいですね、ここ、らしいです。ここがすごくなんか古いよ建物らしいんですよ。ちょっと今これこういうのもちょっと考えたらいいのにね、これかわいそうに、ステートレイルウェイオブタイランドと書いてあります。木が生い茂っていて見えないですけれども、もうちょっと考えてね、何のためにこれこんなとこつけてんのっていう話だから、ほんとなんかね、非常に味のある、雰囲気のある建物でして、まあ、ちょっと今まだね、明るくないからあんまり見えないんですけれども、椅子がポチョンとありますけどもね、あそこに座るのはなかなかね、手持ち豚さん、はるきさん、今日は愛媛は快晴です、暖かいよ、仕事の合間に合流です、家族は自宅で見てます、今日もご安全に、ありがとうございます。はるきさん、ご家族はご自宅で、はるきさんは職場で、なんとまあそんなご家族で楽しんでいただいてありがとうございます、はるきさん。ということで、ステートオブレイルウェイタイランドだっけよりお送りしましょう。ありがとうございます。
ポップンカポン、ハルキポン、ホイハックハリちゃん、本日の朝一スパチャ、ハルキさんでございました。ありがとうございます。ね、この像は誰だろう、これ。ちょっと暗くて見えないな。ま、なんだろうな。すがに書いてないか、ちょっと。っていうようなね、まあ、明るい時間に来たらもうちょっと綺麗なんだろうな。鬼格好がね、遠くで鳴いてますけど。ね、味のある。入っていいのかな。あ、ね、なんか味のある。すごい味あるね、これ。ほら、写真も貼ってあるよ。あれか。あ。どうだいめ。どめだい。あ、オッケーか。見れないよって言われたけど、なんでだろう。見ちゃダメって言われた。あれか。なんか時間があんのかな、開く時間が。あ、だいぶ明るくなってきた。ということで、なんか私はちょっと追い出されましたけど、まあ普通に多分個人的に見に来るのいいんじゃないかな。写真ちょっと明るくなってきたんで、ちょっと写真撮りますね。ね、ちょっと時間、あ、まあ言うて朝6時ですからね、ちょっとまあお時間もあるかもしれません。あの日中来れば多分見れるんじゃないですか。みんななんか見に来てるっぽいですから、ここ。じゃあちょっと運河沿いをね、運河沿いですよ、俺たちの運河じゃないですか。言うて俺たちの運河ですよ。早朝にピンクティーを着たおじさん怪しまる。今日はあの上下ともピンクですからね、上下ピンク。今日今日はね、上下ピンクなんですけど、匂い棒伸ばして見せましょうか。あの上下ピンクですから、まあ、怪しいったらありゃしないですね。早朝からこんな上下ピンクのおっさん来たらね、僕だったら逃げますよ。その確実に怪しいですよね。皆さん、だから、上下ピンクはやめて、まあちょっと一般的なね、色使いの服で、まあお昼頃来たら入れるんじゃないですか、問題なく。思いますよ。僕はあの早朝6時に上下ピンクで来たからね。しかもスマホでなんか撮ってるぞ、あいつ。もう怪しさしかないですからね。中身はいたって普通のおっさんなんですけども、っていうかまあいいやつなんですけどね、その辺はちょっと伝わらなかったみたいです。あ、なんかやってる、なんかやってるよ。あ、なんかフードコートあるよ、ここ。あ、ここなんだこれ。これ知らなかったな、これなんだろう。ここにもこんななんかフードコートみたいな。あ、これかな。
カフェって書いてあるけど、これカフェなの？あ、え？あ、これがカフェだね。カフェ。なんか Google マップにはカフェって書いてある。なんか入ってみる。おお、何これ。あ、フードコートだね、これは。だからカフェっていうよりフードコートかな。フードコートだね、ここね。こんなフードコートあるね。なんか面白いね。これはちょっと珍しいフードコートじゃないですか。これはあ、ここアハンタムさん、まだちょっと開いてないね。ここ飲み物屋さん。一応 Google マップではカフェ。カイジアオ、カイジアオ、カイジアオ。おお、あ、このお母さんの似顔絵かわいいね、この似顔絵ね。お母さんのカイジアオ、カイジアオ。もやしとかあるけど、カイジアオ。何これ。めっちゃおばちゃんが、おばちゃんの口調は怒ってるけど、あれが多分普通なんでしょうね。普通のテンションなんでしょうね。普通に喋ってもちょっとキレてるっぽい喋り方するおばちゃんいますよね。いつも不機嫌そうな顔してるけど、でもそれが普通っていう。うわ、ここのぶっかけ飯はめっちゃ多いよ。わあ、美味しそうね。ニガウリと卵を炒めたやつ、これです。これ美味しいですよね。ここ人気じゃない。あ、これ横もぶっかけ飯屋だ。横もぶっかけ飯屋。ライバル店、姉妹店。店の名前が違う、店の名前が違うから、これ明らかにライバル店。どっちが、でもなんかこっちの方がおかずいかな。これぶっかけ飯屋さんで、あのかぼちゃ使ってるって珍しい。ああ、街灯ってもあるよ。あれ無灯かな。あ、無糖、街灯とか。俺たちの目玉焼きもありますよ。おばちゃんの今笑顔が可愛かったからここにしよう。ものすごい笑顔で俺を見てくれたから。何にしようかな。さっきのニガウリの炒め物と、にがおり、にがおりの炒め物と、あと何しようかな。これなんだろう。めっちゃ赤いけど、あにあれなか。パッカビエン。パッカビエン。聞いたことない。あにね。会場マラね。ぬやね。ぬや。カイパロー。カイパローね。銀地に。
あ、オッケー。あ、あ、あ、に。あ、かびえん。なんか俺聞いたことないな。あ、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 これに目玉焼き乗せるとちょっとしつこいな。あれ、あれ無糖、外糖。あ、に無糖。あ、無糖。揚げ物もいっとかないとね。あ、ここが、ここか。シシパーマン。シシパーね。あ、値段言われちゃった。あとで値段当てクイズしようかなって。値段言われちゃった。Can you put kimono? Put kimono chow. あ、元気王もあるよ、ほら元気王は今できた、熱々のやつ、いいね、熱々元気王かい。水買ってねえな。あ、水あったおあつらい向きに水あったよ、そこに目の前に。おあつらい向きってこのことやな。俺に買ってくれと言わんばかりに水があったよ。どこで言われる？あの人か。す、すってにいなか。あ、こっちか、こっちか。こっちのおばちゃんだった。倒れないか。スッパー、よいしょ。スッパー、あ、待って、待って、待って。ここ5時くらいから空いてるんだって。さあ今日の僕のぶっかけ、今日のぶっかけ、いいね、このカイジヤオマラって、このニガウリと卵ね、これ好きなんですよ、僕が好きなムート。あとなんかよくわかんない、ちょっと名前言ってもらったけどよくわかりましたね。赤いなんか炒め物、赤、黄色、茶色と今日はですね3色入れております。皆さん今日映えです、映えぶっかけです。今日はK ミニーさん、ライトプラン入っていただいた、あ、K ミニーさんありがとうございます。ライトプランメンバーシップ入っていただきました。ちょっと先に写真撮っておきますね。いいっすね、ここね。ここはもう多分あんまり紹介されてないと思いますよ、日本人もそんな言うて。あ、ちょっと待って、俺なんかさっきスパチャもらってなかったっけ、和夫さんからもらってなかったっけ、なんかスパチャ。俺なんかずっと読んでなかったよ、私。
和夫さん、ごめんなさい。和夫さん、おはようございます。朝ごはん代の足しにすいません。朝飯食っててちょっと買ってて気づいてなかったです。ありがとうございます。和夫さん、いつもいつも千葉県からありがとうございます。和夫さん、和夫さん、オープンカポン、和夫ボーン、ホイハック、和夫ちゃん。エリック・プランクトンさん、今朝モンファイ鍋の動画見ました。朝飯代の足しに、あ、モンファイ鍋、昨日あの動画アップしましたので、編集動画、最近編集動画も頑張ってますので、皆さんそっちも見て、なんかコメントくださいね。編集動画は、編集動画はコメントくださいね。感想何でもいいですから、お願いします。本当コメント、グッドボタンお願いします。編集動画もお願いします。エリックさん、ありがとうございます。エリックさん、コップンカポン、エリックポーン、おやくエリックちゃん、ありがとうございます。いただきます。ね、遠くさはね、見えやすい。これは見えやすいね。これでも意外とないですね、このね、カイジヤオマラっていうのはね。ちょっと下すぎるか、ちょっと下すぎる。カイジヤオマラね、この苦味がね、朝にいいですね。ほんのり苦い、うん、あとこれね、食べたことない、これなんだっけ、名前忘れたけど、まあ後で動画ライブ配信アーカイブ出ると思う、見てください。なんかお名前、料理名教えてもらいましたけど忘れちゃいました。あ、魚が入ってる。タイカリーの、味付けですね。アキラさん、顔が顔から似顔絵なくなったのは私の勘違いでした。西尾さん、処分させてごめんなさい。ドラカンさん、調査ありがとうございました。でもあれですね、なくなったと思わせてしまってるメニューがあるわけですね、多分ね。多分そういうことでしょうね。なくな、あれないって思うメニューがあるってことですよね、だから。でもほら、アキラさんが言わなかったら、あ、もう西尾亡くなったんだって、もう言わずに思ってた人もいたかもしれませんから、アキラさんきっかけでですね、これがまた調べるということができたということで良かったと思います。ありがとうございます、アキラさん。次また顔顔顔いただき、西尾の似顔絵入りメニューください、店員さんに言ってください。カポン、アキラポン、ありがとうございます。
西尾の似顔絵メニューじゃないと嫌ですって多分明らかに言っていただいたらもう名指しあれじゃないと注文しません帰りますよって、ね、うん、無糖と思って豚の揚げたやつね、無糖うまいでもね、なんか あそこのおばちゃん親切でしたね全部教えてくれたから、料理これは貝パラだよ、これなんだよとこれは牛肉だよとかね優しいですねあれだけでもうね、いい赤井の奥さんが巨団体水プラークラペンあそれそういうことですか、奥さん詳しいですね聞いたこともないですよ、そんなの巨大淡水魚なりますね、本当に日々勉強、ね、昨日は初めてお坊さんに直接ですね短文しましたし日々経験と勉強そういうことでございますよ。西尾さん最近健康診断行かれましたか。磯尾さん長旅前に行っておきましょう。ポケットティッシュで。あ、健康診断はね行ってない。健伊さん帰ってきてから行きますね。伊さん前に引っかかったらいけないでしょう。もし伊さん帰ってきてから。なんか伊さん行く前に何か見つかっちゃったら嫌でしょ。なんかね。だから帰ってきてからいいですか。帰ってきていきますね。すみません、ごちそうさんありがとうございます。体のことまで心配していただいてありがとうございます。健康診断来年行ってまいります。オープンカポン、ブッポン。ありがとうございます。なんか見つかったらずっと旅行中気になりますもんね。あなた大腸にポリープ3000個ぐらいありますよ。3000個抱えたまま俺旅行くのみたいな。3000個もポリープできねえだろうね。うまい。なんかあんまりムートークもね意外とないですからね。ぶっかけ飯屋にだからいつものぶっかけ飯屋にはないおかず食べれてる感じ、うん、その会議屋を学んでこれもないで巨大淡水魚さん、おはようございます。ピンクの教祖様の朝飯代あれムサさんスパチャできてるってことはもう日本帰ったんですかね。ムサさんはもうスパチャができてるってことはタイにはいないかな。無事に帰国されましたか。あの日帰るんでしたっけ。えあのカオスをごちそうになった日に帰るとかって言ったんですか。違うかったっけ。あ帰りました。あ帰った。あでも無事にご帰国できたようで
良かったです。あ、遅い、ありがとうございました、本当に。あ、ゆっくり日本でゆっくりできるのか分かんないですけどね、まだ隔離があるのかな、数日。どうもありがとうございます。オープンカボン、ムサボン、ホイハック、ムーちゃん。あ、ちょっと3日ぐらい隔離があるんですかね、あれ日本。もっと10日ぐらいあるんですか、隔離。うん、3日になったんだ。ロゼミちゃん、駅や電車内で物騒な事件が続いてるからか、警察官をよく見るようになった。日本は警備あんまあまあ。日本美味しいもんね。前もなんかいましたよね、あれジョーカーの格好したあれ、あれ東京かね。ああいう事件はタイないな。電車の中でなんか人を刺すとかね、無差別、基本無差別殺人ってあんま大聞かないですからね。あ、でも一回あったな、なんかテロみたいな、まあテロみたいなたまにありますけど、あんな個人でなんか無差別にっていうのはね、そんな聞かないですけど。ロデミちゃん、まあいろいろ物騒になってきましたけれどもね、いつまでも素敵な、人間ビールサーバーで続けてください。お孫さきが生んだ人間ビールサーバー、ポッポンポン、クロデポン、ホイハクロデちゃん。なんかタイの兵士が無差別殺人、そうそうそう、コラーズでね、あれ去年の2月かな、あれ結構すごい事件なんですけど、あの後にコロナが来て、なんかあんまりあの事件のこと報道されなくなりましたけど、えげつない事件ですよ、あれ。兵士が一人立てこもってね、ターミナルペンキ言わなきゃで、銃ぶっ放しね、昨日クラファン追加支援しました、迷ってスポーにピンクティーとマスク、クラファン締め切りまで6日。そう、クラファンついに1週間来ちゃいましたね。あー、もうスパイちゃん迷った、ロデオちゃんの、ロデオちゃんじゃねえや、スパオちゃんのやつね。ロデオちゃんじゃなくスパオちゃんのやつ、ありがとうございます。スパイちゃん、スパイちゃん、恋ハックスパイちゃん、あと1週間ね、パンダパンチちゃん、私も追加支援した。 ありがとうございます。追加支援、皆さん、俺今日言ってなかったんですけど、グッドボタン押していただいていいですか。もう30分ぐらい経ってるんですよ。全然言ってなかった。さて、このぶっかけ飯おいくらでしょうか。いくらだと思いますか。和夫さん、今日いいね、一番でした。
えらい45バーツが多いっすね。えらい45バーツが多いな。正解は45バーツでございます。もう先に払っちゃってましたね、これ。すいません、途中から見た人は分かんなかったかもしれないですけど、これ先払ってたんですよ、実は。すいません、失礼しました。ちょっと行きますか、歩きましょう、ね、上下ピンクですよ。いや、もうあの上下ピンクで来てますからね。上下ピン、右奥の店なんですね。あ、ここね、ここですよ、このお店。さあ、外観撮っとく。あ、違う、こっちや。あ、早く間違えた。こっちさあ行きますか。ちょっとなんかね、この近くに市場があるんですよね。そこの市場にちょっとね行ってみたいななんて思ってるんですけどね。こっから行けないのか。あ、ここ渡らないといけない。これわあ、これわ、これすごい、これ欲しい、これ。あ、にこれ倒れか。え、あ、にあにあにあに、ハーシバー。ハーシバーってこれ、これ良くない？フィフティーバーね。これはちょっと俺惹かれるな。ベリーグー？ベリーグー？ちょっと最大目、最大目。ちょっと。あの、これ、あ、これいいんじゃない？あ、いいね。D、D？あ、D だって。おっちゃん、今日のおじさんです。これ買う？買っちゃう？これ、これいいね。度が入ってないから何も見えないけど俺。あ、のこさん、サングラス台来たよ。サングラス台、あ、似合う？あ、のこさん、あれ、じゃあこれのこさんスパチャ入れてくれたから買います。ポップンカポン、のこポン、ホイハック、のこちゃん、これはじゃあのこちゃんからのプレゼントということで。あに、あにか、あ、50バーツ買っちゃった。こんな、これ、これないよ、これ、これないよ。え、のこさん買っちゃったよ、これ。これかけて俺メガネここに忘れてたら笑うけどね。あー、コープンか、センキューか、ポーン、買っちゃいました、メガネ。これちょっといいね、これ。ちょっとメガネ、メガネもあるけど、明らかに、明らかに頭おかしい、明らかに頭おかしいですよ、これ。ちょっとこれはちょっとこれでいきますね、ちょっとね、散策。父ちゃんママが可愛いって本当。もう悪くないね、悪くない、50バーツだったら悪くないね。
なんか好評だな、意外と。これはこれはいい買い物したね。これはいい買い物したね。これでも度が入ってないからね、あんま見えないけど、あのコンタクトしないとね見えない。ここのね、なかったっけな、もうちょい先か、ちょっとあれは。まだ先だな。あ、違う違う。これをこの橋渡って右だ。右に、これ右に渡るの。自撮りよろしく。あ、自撮り？あ、自撮りする？ここでする？自撮り。自撮りする？ここで？今こんな感じだったんですよ。ずっと。今ずっとこうやって歩いてましたけどね。自撮りしとくか、ここで運河で自撮りしとくか、運河でね、ちょっと自撮りするから、自撮りね。マスク外した、マスク外した、マスク。でもほら、あ、スパジャキだ。マクレーンさん、ありがとうございます。マクレーンさん、本日私これ50バースで買いました。マクレーンさん、似合ってますか？大丈夫ですかこれ。ポップンカポン、マクレーンポーン、おいはく、マクレンちゃん。あとヒロポンさん、頭の修理を注意。何？あ、僕の頭の修理、これ良くないですか？これ、あ、悪くない、悪くないね。いや、いいよ、あ、いいよいいよ、違和感ないね。こんな人いるもんね、たまにね。ヒロポンさん、1本いとく、これかけとく。オープンカポン、ヒロポーン、ヒロがポンと飛ぶんやで。このスタイルだと初見の人は逃げていく。そう、ちょっと一応自撮りしておきましたから、あの後でまたインスタ載せますのでね、見てください。キチガイ親父がちょっとこれメガネかけ直して、ちょっとできますか。よいしょ、ちょっとマスクがつけれねえ。よいしょ、よし行こう。さあさあ、ここをね、橋で渡って向こう行きます。これだ、あの防備市場の近くですよね。あっち行った防備市場です。防備市場ね、朝になると閉まっちゃうからな。もう閉まってんですよ、あれ。あっち渡らないでよ。わー、なんか綺麗ね。
もう交通量がね、どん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 増えちゃいまして、皆さん、あと37いいねで200いいね行きますので、コケ高校、違う、よろしくお願いします。コケ高校、列車走ってるよ。おー、いたしやすい。ここいいね、この眺め。ここいいね。ここ撮ろう。お寺もある。この辺にマーケットがあるんだろうね。確かね。確か。どこだ。あ、もうちょい、あの高架の下ぐらいか。あっちの高架の下ぐらい。あと1いいねで200です。あー、200なった、やった、ありがとうございます。ピンクおじさん喜んでおります。あ、ここか。このお寺もでかいね、ここ。ここなんだこれ。ここのお寺すげえな。注意して見たことなかったけど。なんていうお寺ここ。結構大きいけど、あれ？あ、ワットサップは。ワットサップは。ああ、お寺多いっすわな、ほんと。ワットサップは。これよ、ちょこ、これだからこれまっすぐ行くとあの MBK とか、あ、ここもお寺あるじゃん。あー、いい天気ね。ちょっと曇ってるけど綺麗ね。あ、閉まっちゃってる。ここから入れないってことか。あっちが、あっちがもんかな。ここは、ここもお寺あるよ。これなんだ、これは。ワットチャムニハッタカーンっていう、ワットチャムニハッタカーンっていうお店、あのお寺ですね、ここはね。なんか僧侶の方がたくさん歩いておられます。この高架の下に、この高架の下に立つなんか市場があるという情報を仕入れたのでございますが、
るよ。これがラマ六世か、ラマ六世通りですかな。この辺になんかあるんだよな。本当あんの？本当やってんの？そんなんだ、マーケットやってんの？お前来たけど。タラーとなんたらって書いてある。タラーとなんたらって書いてあるけど。やってないじゃん、これ。え？ちょっと。コンプララーム市場、あっちか、あっちか。コンプララーム市場、タラハとコンプララームはどこだよ。こっちから入んの？違うな。あっちから入んのか。いや、もはや入り口が分かんねえな、これ。あのおばちゃんらどっから入ってんだ。中におばちゃんとかいるけどな。あんまり大してやってねえな。そもそもどっから入るのかもわかんねえって。あっちか。タラーと、ちょっとこういう写真だけ撮っとく。タラーとコンプララーム。バイク入ってきた。あ、こっから入るのか。こっから入る。コンプララームマーケット。バトムワンバンコク。ここです。ローカルマーケット。あ、でもなんか屋台がやってるけど。あんま開いてないな。屋台はあるよ。タラーコンプララーム。っていうかまだ営業始まってないじゃない、これ。あっちにもなんかあるけどね。あ、コーヒー屋さんあるよ。コーヒー屋さん。サワディーカー。タラに疑問なか。あれなか。タラにな。疑問。カポン。8:30。カポン。開いて。あ、やんまいぷんね。やんまいぷんじゃめ。じゃあ、やんまいせ。カポン。オープンカポン。ケカポン。タイビデオラ。え？タイビデオラ。タイビデオカポン。あ、ผมไปออกต่างประเทศนะ。8時半だって。8時半くんだって。やんまいせ、準備終わってないよって。準備終わってないって。残念。あ、準備終わってないよ。コンプララーム市場でした。ポンプララーム市場でした。俺たちのポンプララーム市場です。消防防備市場が開いてたらな。でも防備市場開いてないしな。欧米ね、欧米が空いてねえもんな。
朝はあんまボーベ開いてないのね。ちょっとまあ見に行くか。ボーベであの T シャツ探さないといけないね。なんだっけ、バイクフォーダッド、バイクフォーダッド T シャツね、探さにはいかんからね。バイクフォーダッド。本当に夜行くのがねいいんですけどね、あの神戸は夜、まあ、夕方、夕方、午後、朝はねさっき片付けてたからな、もうあんまり空いてないかもしれないですが、バイクフォーダッドの T シャツが漫画運よくね、1枚でも見つかれば俺はラッキーでございますから。さあ皆さん、本日のライブ配信も残り2分ほどとなってまいりました。私 YouTube ライブ配信60分と毎朝させていただいておりますが、いいね300超えましたら10分延長させていただくこととしております。皆様からのいいねが、ね、皆様からのいいねの投票によって、決まるというシステムになっております。得票数300を超えれば当選延長ということになります。300いかなければ落選終了ということになりますので、よろしくお願いいたします。これ 下歩いてみよう。今度下歩いてあそこ階段上がっていこうか。あと20いいねでございます。よろしくお願いします。わあ、ハンガーいっぱい持ってる、ハンガーいっぱい持ってるおっちゃんがいた。ハンガーおじさん、なんか中華人がね目の前ありますけど、足のふもとに中華人が。あと9いいねでございます。あ、うまそう、プラパオ、プラパオ、コーヒー売ってる、コーヒー何か。はい、あ、300行きました。ありがとうございます。皆様、中華人もあります。あらららら、みきおちゃんやないですか。誰かと思えば、え、どこ行った、どこ行った、あら、みきゅうちゃん、そのとこ顔出して
ミキオちゃん、おいで。中華人前のミキオちゃんです。ちょっとあの防備市場の方戻ってみましょうか。おい、お、列車列車列車、列車、いってらっしゃいぜ。止まるんかい、バックするんかい。よくわかりませんけど何がしたいのかよくわかりません。そして止まった、止まったよ、止まっちゃったね、止まっちゃったね。これはね、もうちょっと行ったらこの防衛市場ってとこある、ここね。走ってんのかな、あのボートはあの電動ボートね、ソーラーのね、ソーラーで走ってる。あれ違うか、あばだいぶもう閉まっちゃってるね、こうやってね、あの防衛の方が店じまい。皆さんなんか夜ね、俺ちょっと営業してみたい。そう、夜ね、まあ売ってるところもあるっちゃあるか。こうやってみんなもう片付け出してる。たまにこうやって開いてる店もまああるっちゃあるんですけどね、これ露店で出してる店みたいなのが閉まっていっちゃう。まあひょっとしたらあるかもしれない、ひょっとしたらね。僕のあのバイク4だったらこういうね、なんかこう屋台みたいなところで出してるところで見つけたんですが、まあそれは分かりませんよ、どこで売ってるか。あそこもほら T シャツ、あそこ買ってみようか。
日が経った方が多いかな。最高だ。コロナがあらみバイクフォーダーみまいバイクフォーダー look at my キアンキアンバイクフォーダーじゃあマイミーオッケーか。あーないんだってあの店は。もう聞き込み調査するしかないやん。バイクフォーダーってあるのか。 T シャツね、買わないか。あ、ピンクパンツあるかも。ピンクパンツ、ピンクパンツ、ピンクパンツ。もう探さなくていいか。もう家にいっぱいあるしな。家にいっぱいありますからね、言うて。いや、ピンクなさそうだな、パンツ。ピンクパンツは。ね。バイクフォーダット。あっち渡ってみようか。ここ渡ってみよう。バイクフォーダット。まあ空いてる店ちょっとありますけどね。ちょっとはあるけどいっぱいはない。あ、おばちゃんバイクフォーダット違うわ。違う T シャツか。あんまと空いてないな。この時間はこの時間はそんな空いてないんだよな。こっちも空いてないか。あんまりこっちもあんま空いてないな。でもあれ根強く来てる人がいるってことはね、まあ昔買ったのずっと来てんのかな。あれ新しくは売ってないのかな。バイクフォーダット、あ、バイクフォーダットの T シャツ着てる人いた。あ、おっちゃん、あ、バイクで走っていた。それ譲ってくれ、おっちゃん、それ譲ってくれ。今バイクフォーダットシャツ着た人いた。めっちゃわ、お坊さんが今列をなして歩いてる。お坊さんが列をなして歩いてる。これって何かがあるんじゃない。あ、高圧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 してます。もう朝のライブのね、一コマになってきたっていう風景でございます。爆発の風景も。ここ T シャツ屋か。ここはちょっと柄物しかないな。バイクフォーダット、あ、違うか。違う、バイクフォーダットないか。おばちゃん聞いてみようか。聞いてみようか。聞いてみようか。さあ、サーディカ、あ、違う。あ、話しよう。サーディカ、あー、みー、バイクフォーダッド、みーまい。あ、まいみー。バイクフォーダッド、まいみー。ということで、皆さん、残念ながらバイクフォーダット T シャツは
売ってませんでした。今のところまたちょっとね、探しながら探してみましょう。バイクフォーザット T シャツを探せ。ね、ケンさん、ピンクのおじさん、今日もありがとう。ピンクパンツ履いてる、ケンちゃん。ピンパンブ、1週間に10日履いてね。オープンガポン、ケンポン。ありがとう。ということで、今日夜、夜はですね、またあのナイトマーケット行きますね。夜はナイトマーケット YouTube、 あのライブ配信やりますので、日本時間夜8時、タイ時間の6時、からやりますので、またよろしければご覧ください。ナイトマーケットの場所はまたあれね、後ろのお兄ちゃんがめちゃくちゃ見てるけど、楽しみにしていただきたいなと思います。ではでは皆さん、今日もこの辺でお別れということで、後ろのお兄ちゃんは僕のことをじっと見てる。なんででしょうかね。普通のことしかしないですけれども、ということで皆さん今日も一日頑張ってください。夜勤明けの方お疲れ様でした。ではさようなら、お疲れ様です。